みさきちゃん、ついにこの日が来たね。2026年最新版の現代卓球における水溶性接着剤とスポンジ構造の物理的相互作用及び競技的適合性に関する統合研究報告がついに解禁されたんだ。これ、ただの調査資料じゃないよ。僕たち用具マニアにとっては、もはや聖書と呼ぶにふさわしい知の集大成なんだよ。ケンジさん、朝からエネルギー全開ですね。聖書ってそんなにすごいことが書いてあるんですか？でも、卓球って結局はラケットとラバーで決まるんじゃないんですか？ラバーを貼るための糊についてそんなに語ることってあるのかな？正直に言うと、くっつけば何でも同じでしょって思ってる選手、私の周りにも結構多いですよ。初心者用のセットとかだと最初から貼ってあるのが当たり前ですしね。ははは、そのとりあえずくっつけばいいという考えこそが現代卓球における最大の落とし穴であり、同時にライバルに圧倒的な差をつけるチャンスでもあるんだ。レポートの序文をよく見てごらん。ラケットの性能を決定づけるのは多くの人が盲信しているブレード、木材とラバー、ゴムの2大要素だけじゃない。それらを分子レベルでつなぎ、一つの動的なシステムとして一体化させる接着剤、そしてその塗布技法こそが現代卓球における第3のコンポーネント、構成要素だと明確に定義されているんだよ。第3のコンポーネント、ラケット、ラバーに続く3番目の主役ってこと。なんだか急にドラマチックになってきましたね。接着剤が主役なんて考えたこともなかったです。でも、昔から接着剤ってそんなに重要視されてたんですか？良い質問だね。歴史を振り返ると、2007年に VOC 揮発性有機化合物を含むスピードグルーが禁止されてから、水溶性接着剤 WBG への移行が強制された。でもそこからが面白いんだよ。単なる貼り付け作業が物理的な内部チューニングへと進化したんだ。厚塗りや多層塗布、つまり複数回塗りを駆使して打球感やエネルギー伝達、さらにはボールの回転数までを意図的にコントロールする。これが今の世界のトップ選手の常識であり、2026年現在の最先端技術なんだよ。チューニングか。確かにラバーを張り替えた直後ってすごく弾む感じがしたり、逆に、あれ？今日は球が重いなって感じたりします。あれは単に新しいラバーだけじゃなくて、接着剤の状態や塗り方が影響してたってことなのかな。まさにその通り。今日の解説では、バタフライの最新技術、スプリングスポンジ X への適用から、2026年にさらに厳格化された ITTF 国際卓球連盟の最新ルールまで、この膨大なレポートの内容にのっとって、一歩も引かずに深掘りしていくよ。このスクリプトを聞き終わる頃には、みさきちゃんも立派な接着剤工学のエキスパートだ。準備はいいかな？はい。ケンジさんの情熱に置いていかないように、私も全力で質問攻めにしますね。よろしくお願いします。さて、具体的な角路に飛び込む前に、この巨大なレポートが何を結論付けているのか、まずはエグゼクティブサマリー、要約として全体像を長官しは。みさきちゃん、結論から言うと、現代の接着剤は単なる接漏剤じゃない。物理的なエネルギーの変換器であり、情報フィルターなんだ。結論から先に聞けるのは助かります。でも、変換器とかフィルターってどういう意味なんですか？具体的にどんな大きな発見が提示されているのか、ポイントを絞って教えてください。大きく分けて4つの革新的なポイントがある。まず1つ目は、接着剤が形成する被膜の物理的役割の再定義だ。ナチュラルラバーラテックス、天然ゴムラテックスの物理特性及び被膜形成に関する研究データによると、接着剤は単にラバーを固定するだけじゃなく、ラバーとブレードの間に弾性インターフェースという新しい層を作り出している。これがエネルギー伝達の効率を実はブレードの素材以上に左右していることが判明したんだ。つまり、接着剤の膜がボールの力をどう加工してブレードに伝えるか、その窓口になってるってことですね。その通り、理解が早いね。2つ目はスポンジ構造との動的な適合性だ。例えばバタフライのスプリングスポンジ X のような極めて繊細な多孔質スポンジと中国製ラバー特有の高密度スポンジでは最適な接着剤の粘度や塗り方が根本的に違う。これが初めて数値化されたんだ。スポンジによって塗り方を変える。今までの私はとりあえず真っ白になるまでたっぷり塗るしか考えてなかったです。3つ目は打球感と音響特性の制御だ。多層塗布をすることで接着層が被膜ダンパーとして機能し、手に伝わる不快な高周波振動をカットしたり、逆に玉持ちを意図的に長くしたりできる。これは単なる感覚の話じゃなく、共鳴周波数のスペクトル分析によってデジタルに証明されているんだよ。ちゃんと数字で証明されているんですね。それは説得力が違います。そして最後が2025年から導入された ITTF のポストマッチコントロール
トロール、事後検査への対応戦略だ。これは競技の公平性を守るための非常に厳しいルール変更なんだけど、どうすればこのルールを守りつつ性能を極限まで高められるか、その適法的チューニングの指針もこのレポートには詳細に書かれている。性能アップだけじゃなくてルール対策まで、これは真剣に聞かないと知らないうちに失格になっちゃうかもしれないですね。次のパートからそれぞれの詳細を教えてください。さあ、第3パートだ。ここからは非常にディープな物理科学の世界へ足を踏み入れるよ。第1章、接着剤の物理科学的基盤について語ろうか。みさきちゃん、卓球用接着剤を開けた時の独特なアンモニアのような匂いや、時間が経つと透明に固まる不思議。科学的に何が起きてると思う？ただの白いゴムの液体が乾いて輪ゴムみたいな膜になってるだけじゃないんですか？匂いはちょっと苦手ですけど。本質的にはそうなんだけど、その中身はナチュラルラバーラテックス、天然ゴムラテックス、NRL の高密度エマルションなんだ。主成分はポリシス 1.4 イソプレンという長い剥離のような高分子化合物。これが水の中にミクロン単位の小さな粒子として無数に浮遊している状態だね。匂いはこの粒子が固まらないように安定させるためのアンモニアなんだよ。とにかく長い剥離のゴムが水に浮いてるんですね。でもそれがどうやって強い膜に変わるんですか？水分が蒸発していく過程で浮いていた粒子同士がどんどん接近して、最終的に毛細管力によって粒子が押しつぶされる。そこで隣り合った粒子のポリマー柵が互いに絡み合って混ざり合うんだ。これを専門用語で合一と呼ぶ。レポートにある NRL の物理特性に関する研究データによれば、この合一が完璧に行われないと膜の強度がガタ落ちしてしまうんだよ。合一だから生乾きの時に触っちゃうとダマになってボロボロになっちゃうんですね。そういうこと。完全に透明になるまで待つ必要があるのは、この分子レベルの絡み合いを完了させるためなんだ。ちなみにこの気膜の密度は約 830kg 毎立方メートル、ヤング率は約2380ニュートン毎平方メートルとされている。この高い弾性を持つ膜がラバーのスポンジと一体化して初めて第3のコンポーネントとして機能し始めるんだ。薄い透明な膜の中にそんな緻密な物理現象が詰まってるなんて驚きです。単に乾いてるだけじゃないんですね。例えば、レボリューションナンバー3というメーカーの検証データでは、たとえ7回重ねて塗っても、総相は 0.1 ミリ未満に抑えられる。でも時速100キロを軽く超えるボールが衝突する瞬間、このわずか 0.1 ミリの弾性体がエネルギーをどう分散させるかにおいて決定的な役割を果たすんだ。0.1 ミリの魔法、なんだかロマンを感じてきました。でもちゃんと乾かすのがどれだけ大変かも分かってきました。ケンジさん、接着剤を塗るときどうしても待ちきれなくてドライヤーを使っちゃうんですけど、あれって本当は良くないんですか？レポートには感想についてどう書いてあります？それは誰もが通る道だけど、実は非常にデリケートな問題なんだ。沢級スポーツの最新技術ガイドやバタフライグローガル FAQ でも乾燥プロセスについてはかなり厳密な手順が指定されているよ。結論から言うと、ドライヤーの使用は推奨されているけど条件がある。それは必ず冷風を使うことだ。圧炭風の方が早く乾くのに冷風じゃなきゃダメなんですか？圧炭風で急激に加熱すると膜の表面だけが先に固まってしまい、膜の内部に水分が閉じ込められてしまうんだ。これをスキン形成、皮張りと呼ぶんだけど、これが発生すると合一が不完全になり、層の中に湿った空洞が残ってしまう。そうなると接着強度がムラになるだけじゃなく、天然ゴムの酸化を早めて劣化させたり、最悪の場合高価なラバーのスポンジを熱変形させてしまう恐れもあるんだよ。ラバーが熱でダメになっちゃうなんて考えただけでゾッとします。だから冷風なんだ。冷風で空気の対流を作って水分だけを効率よく飛ばす。レポートの第1章でも多層塗布において最も大切なのは1層ごとの完全な乾燥だと強調されている。中途半端な状態で2層目を重ねると、層と層の間に水分子が残って、打球時にペコッという不快な残響や予測不能なボールの飛び出しを招く原因になるんだ。私、たまに自分のラケットから変な音がするのは、もしかして乾燥をサボったせいかも。その可能性は極めて高いね。プロ選手の中には一層塗るごとにあえて30分以上放置して自然乾燥させる熟成の時間を設ける人もいるくらいだ。皮膜の質がそのまま打球の精度に直結する。忍耐こそが最高のチューニングなんだよ。忍耐ですね。次からは好きな音楽でも聴きながらゆっくり冷風で乾かすようにします。さあ、第5パートだ。
次はスポンジの構造と接着剤の関係を深掘りするよ。みさきちゃん、最近の流行のラバー、例えばティグニクスとかテナジーとか、スポンジを横からじっくり見たことある？はい。なんていうか、小さな気泡がいっぱい開いてて、まるで高級なシフォンケーキみたいですよね。触るとふわふわしてるけど、反発力もすごそう。そう、それがコースポアドスポンジの正体だね。レポートの第2章では、この気泡のサイズが接着剤の吸い込み量にどう影響するかを徹底分析している。実は、一層だけ接着剤を薄く塗った場合、その液体のほとんどが毛細管現象によって気泡の奥深くに吸い込まれて消えてしまうんだ。あ、わかります。塗ったそばからスポンジが接着剤をどんどん飲んじゃう感じがしますよね。全然白く残らなくて焦っちゃいます。その飲んじゃう状態のままだと、ラバーとブレードの接合面には肝心の接着剤の層がほとんど残らないんだ。だからこそ、多層塗布の一層目は接着のためではなく、気孔の入り口を塞ぐプライミングとして機能させるのが、物理的に見て最も合理的なんだよ。1回目は接着するための土台作りで、2回目以降でようやく本番の接着層を作るってことですか？大正解。ラバー接着剤とスポンジの相性考察、コンパティビリティオブグルー&スポンジという研究データによれが、こうして気泡を適切に封止することで、スポンジと接着層が物理的に一体化した複合弾性体が形成される。これが打球時に発生するエネルギーのロスを最小限に抑える鍵なんだよ。なるほど。穴を埋めることでスポンジにコシを与えてるみたいなイメージかな。そういうこと。目止めをしっかり行うことで、ラバーが持つ本来の反発力をブレードに 100% 伝えることができるようになる。逆にここを適当に済ませていると、実はラバーを貼った瞬間に本来の性能の 10% くらいをロスしているかもしれないんだ。第6パートはもっとアカデミックな話をしよう。みさきちゃん、インピーダンス整合、インピーダンスマッチングという言葉覚えてるかな？インピーダンス？正直に言うとちょっと小難しくて聞き流してました。もう一回中学生にもわかるように説明してください。ごめん。これは音響工学や物理学で使われる概念なんだけど、今回のレポートでは卓球の打球現象を解明する革新的なキーワードとして使われているんだ。簡単に言うと、性質が全く違う素材同士がぶつかるとき、エネルギーが跳ね返らずにスムーズに流れるように仲立ちをすることだね。具体的には、硬くた密度の高いブレード、木材と柔らかくて空気を含んだスポンジ、ゴムの間で何が起きているか。その2つが直接ぶつかるとエネルギーが喧嘩しちゃうんでしたっけ？そういうこと。物理的性質、音響インピーダンスが違いすぎるから、ボールが当たった瞬間の衝撃エネルギーが接合面で反射したり、無駄な振動として逃げたりしやすいんだ。そこで接着剤の出番。多層塗布によって形成された接着層が中間的な密度と弾性を持つクッションとなって衝突時の応力集中を緩和する。これがレポートで詳述されているインピーダンス整合の正体だ。接着剤が木とゴムの間で優秀な通訳さんをしてくれてるみたい。通訳さんがいなかったらメッセージ、力がちゃんと伝わらないのも納得です。素晴らしい比喩だね。その通訳の質、つまり層の厚さや均一さをどう整えるかがプレイヤーにとっての最大の武器になる。例えば、ピングスキルズ用具調整ガイドでも接着層の調整によってボールの初速を 2-3% 向上させることが可能だと分析されている。みさきちゃん、その 2% が卓球台の上ではエッジに当たるかオーバーするかの差になるんだよ。2% の魔法、接着剤絶対に適当に塗っちゃダメですね。ケンジさん、私カーボンが入った最新の硬いラケットに変えてから強打した時に手にビリビリと響くのがちょっと気になってるんです。これも接着剤でなんとかなりますか？それまさにレポートの第2章にある減衰特性の変容のセクションにズバリ解決策が載っているよ。接着剤を3層4層と重ねると微視的なレベルで面弾性を持つ層が形成される。衝撃エネルギーがこの層を通るとき、層と層のわずかな界面で振動を熱エネルギーに変換して吸収する現象が起きるんだ。振動を熱に変えて吸収。じゃあ手が熱くなるんですか？いやいや、感じるほどじゃないけどね。これがマクダンパーとして機能して不快な高周波振動をカットしてくれるんだ。ラバー接着剤の厚塗りに関する包括的研究報告によると、特にみさきちゃんが使っているようなアウターカーボン系の硬いブレードの場合、接着剤を多めに、例えばスポンジ側に3層以上塗ることで打球感にマイルドさと落ち着きを意図的に作り出すことができるんだよ。へえ、接着剤の回数を増やすだけでラケットの性格を変えられるんだ。その通り。
カーボン特有のキンキンした高い響きを抑えて、もっと手のひらに吸い付くような感覚が欲しいなら、厚塗りは非常に有効な手段だよ。不快なノイズを消して、ボールが当たった芯の感触だけを正確に手に伝えてくれる、いわば感覚のノイズキャンセリングだね。さらにビクタス技術開発ブログでも、接着剤による振動減衰がプレイヤーのミスを減らす効果があると実証されているよ。マクダンパー、ノイズキャンセリング。なんだか急に自分のラケットがハイテクマシンに思えてきました。第8パートは、みんなが気になっているバタフライの最新技術、スプリングスポンジ X との適合性について踏み込もう。ディグニクスシリーズに使われているあの驚異的なスポンジだね。憧れのラバーです。やっぱり最新のラバーは貼り方も最新じゃないとダメなんですか？失敗したら立ち直れないお値段ですし、バタフライテクノロジーカタログ2025の公開データによると、スプリングスポンジ X は従来のスポンジよりも変形レスポンスが 14% も向上している。つまりものすごく繊細にかつダイナミックに伸び縮みするように設計されているんだ。この自由な動きを接着剤が邪魔してはいけないというのが最大の鉄則だよ。邪魔しない。じゃあどんな接着剤がいいんですか？バタフライは乾燥後の被膜が極めて柔軟で、スポンジの動きにしなやかに追従するフリータック2や、その進化版であるフリータックプロ2を強く推奨している。これらは気泡の壁を無理に固めすぎず、かつ強力な接着力を発揮するように分子設計されているんだ。純正品がいいってよく言われるのは、ちゃんと物理的な理由があったんですね。そうなんだ。スプリングスポンジ X の物理的特性レポートによれば、粘度が高すぎる接着剤や乾燥が不十分な多層塗布でカチガチに固めてしまうと、スポンジのバネとしての反発性能が最大で 10% 近く損なわれる可能性がある。せっかくの最高級ラバーなんだから、推奨されている中粘度のものを均一にかつ丁寧に塗るのが、ラバーの寿命と性能を両立させる唯一の正解だと言えるね。わかりました。ラバーのポテンシャルを信じて、まずは純正のやり方から極めてみます。ヨーロッパのメーカー、ドニックとかティバーのラバーについても詳しく聞きたいです。さっきちらっと出ましたけど、あっちのスポンジってさらに穴が大きくて、もうスポンジというよりネットみたいな感じに見えることもあるんですけど、私の友達が接着剤を1本使い切る勢いで塗っても全然くっつかないって泣いてました。それは大げさだけど半分は事実だよ。第9パートの革新。大気候スポンジへの適用戦略をさらに深掘りしよう。欧州系のラバー、特にドニットのブルーファイアやブルーストーム、ティバーのエボリューションシリーズ、それにアンドロのラザンターなどは、バタフライのものよりさらに気泡が巨大な、極端な大気候スポンジであることが多いんだ。ドニックブルーコンタクトグルーレビューでもこの問題は深刻に扱われているよ。まさに接着剤泥棒。これ対策なしで普通に塗ったらどうなっちゃうんですか？低粘度のサラサラした接着剤を塗ると、毛細管現象で一瞬にしてスポンジの深部まで吸い込まれてしまう。そうなると、ラバーとブレードの界面には接着に必要なゴム成分がほとんど残らないんだ。結果として、試合の途中でラバーがペリッと剥がれてきたり、打球時に変なエネルギーロスが生じたりする。レポートでは2つの解決策を提示しているよ。一つは、ドニックのブルーコンタクトのように、あえて粒子を大きくし、1回でしっかりとした厚い膜を作れるように設計された高粘度専用接着剤を使うこと。粒子を大きくして穴に落ちないようにするってことが頭いい。そう。もう一つは、レポートが推奨するように、レボリューションナンバー3のように被膜の強度が極めて高い接着剤を選んで、多層塗布で強引に平らな土台を構築してあげること。3層4層と重ねることで、ようやく表面に均一な接着面ができる。この時、一後方塗布を徹底しないと吸い込みムラができて打球感がバラバラになるから要注意だ。さらに、ドニックブルーストーム物理特性分析では、不適切な接着が気泡内の空気の圧縮効率を下げることが示されている。だから、スポンジの気泡を適切に封止し、エネルギーの逃げ道を塞ぐ。これが、欧州系ラバーの爆発的なスピードを引き出すための2026年時点での絶対条件なんだよ。さあ、ここからはマニアの領域を超えた、もはや工学の世界だ。第10パート、中国製ラバーと伊達2の深淵について。みさきちゃん、中国のトップ選手が使っている強氷みたいな、あの板みたいに硬いラバー。彼らが接着剤を何層も何時間もかけて塗っている理由、単に強力にくっつけたいだけじゃないんだ。中国の選手のラバー貼り動画見たことあります。ドライヤーをずっと当てながら何度も何度も白い液体を重ねて、あれ重くならないのかなって不思議でした。しかもブースターも使うんですよね。そう、
彼らがやっているのは単なる貼り付けじゃなく、ラバーの物性を根本から変える加工なんだ。レポートの第3章、中国製高密度スポンジの物理分析によれば、これは多層塗布の究極形。まずスポンジ側に3層から5層の接着剤を塗り、その上にブースターを塗る。すると、ブースターが接着層を透過してスポンジを膨張させ、強烈なテンションを生むんだ。接着剤の上から薬品を塗るんですか？それって接着剤が溶けちゃわないんですか？いい指摘だね。だからこそ、ニッタックのファインジップや DHS No.15 のように、ブースターのオイル成分に耐性があり、かつ乾燥後にプラスチックに近い合成を持つ強靭な皮膜を作る接着剤が必要なんだ。この厚い接着層がブースターで無理やり膨らませたラバーの反り返りを強力な力で抑え込むボルトの役割を果たすんだよ。これをレポートでは合成連結と呼んでいる。接着剤が重しというか強力なフレームみたいになってるんだ。それで中国ラバー独特の重い玉が出るんですね。その通り。接着層が厚くなればなるほど、インパクトの瞬間にラバー全体がたわまず、ブレードのパワーをダイレクトにボールに伝えることができる。一方でその重さは凄まじい。DHS ナショナルチーム用具調整データによれば、この調整だけで総重量が 10g 以上変わることもあるんだ。プロはこれを振り切る筋力があるけど、一般の選手が真似すると肩を壊す可能性もあるから、何層を塗るかの調整は慎重に行うべきだとレポートは警告しているよ。でも、接着剤の硬さがボールの威力を変えるという事実は、現代卓球における最もディープな真実の一つだね。第11パートは、より感覚的なお話、でも物理的な裏付けがあるお話ですね。ケンジさん、さっきからクリアな打球感とマイルドな打球感って対比させてますけど、具体的にプレーの中でどういう違いになるんですか？私は自分の感覚が信じられない時があるから、用具で何とかしたいんです。素晴らしい姿勢だね。ラバー接着剤の厚塗りに関する包括的緊急報告では、打球感を情報量、インフォメーションボリュームとして分析しているんだ。接着剤を極限まで薄く一層だけ塗った場合、ラバーとブレードの間に開催する物質が最小限になる。これは、インパクトの瞬間の微細な振動を減衰させずにダイレクトに手に伝えることを意味する。これをレポートでは、高解像度、ハイレゾリューションな打球感と呼んでいるよ。解像度！テレビの画質みたい。つまり、自分のタッチがそのまま 100% 手に返ってくるってこと？そう。パチッという高い音とともに、1ミリ単位のタッチのズレ、ボールがラバーのどの部分に当たったかという情報が手に届く。繊細な台上プレーやカウンターを主戦武器にする選手には、このクリアな感覚が不可欠だ。一方で、多層塗布で作るマイルドな感覚は、さっき言ったマクダンパーが不快なノイズ、高周波振動をカットしてくれる。これが脳内では球持ちの良さや安心感として変換されるんだ。確かに、相手の球が速いときビリビリ響くと焦っちゃうけど、マイルドだと、モテるなって思えるかも。レポートの第4章では、自分のミスが弾きすぎによるものなら厚塗りで情報を整理し、タッチのズレによるものなら薄塗りで情報を増やすという戦略的な調整を推奨している。ピングスキルズテンション管理ガイドでも、自分に最適な打球感を見つけることが技術向上より早い勝利への近道だとされている。接着剤はプレイヤーにとっての情報フィルターなんだ。層の厚さを 0.01 ミリ単位で変えることで自分に最適な打球感のデザインができるんだよ。第12パートは音の話ですね。ケンジさん、さっき音が悪いとエネルギーをロスしてるって言ってましたけど、あれ本当なんですか？とに気分の問題じゃないんですか？キーンっていう良い音が鳴ると気分はいいですけど、それがスピードに関係しているなんて。これが物理学の面白いところなんだよ。レポートの第4章にある表 4.2、塗布層と音響スペクトルの相関分析を見てごらん。実験データによれば、高い音が出るということは、インパクトの瞬間にエネルギーが熱や内部振動に逃げず、効率的にボールの反発力へと変換されている物理的証明なんだ。逆にボコッとか鈍い音がするときは、接着層が中途半端に湿っていたり、層の中にミクロン単位の空気が入っていて、そこでエネルギーを吸収してしまっているんだよ。音が悪いのは接着剤の乾かし方が甘いせいだったかもしれないの？その可能性は極めて高い。レボリューション No.3 の研究チームが行ったブラインドテストでは、音が鈍い状態のラケットは適正に乾燥接着されたものに比べて、ボールの初速が最大で 5% も低下し、スピン量も減少するという結果が出ている。5% の差は、卓球台の上では入るかオーバーするかを分ける致命的な差だよね。
プロがラケットを耳元で叩いて確認するのは、このエネルギーの漏れを耳で検知しているんだ。耳で検知、かっかいい。でも、厚塗りをすると音は低くなりますよね。それは効率が悪くなっているってこと？鋭いね。厚塗りの場合、音は低くなるけど、響きが長くなることがある。これは接着層がバネのようにエネルギーを一時的に蓄積し、復元する時の音なんだ。これをレポートでは音響共鳴による男性の増幅と呼んでいる。音の種類が高いか太いかの違いであって、濁った音とは全く別物なんだ。自分のラケットから澄んだ芯のある音が出るように接着を極めること。これが2026年の最先端用具管理の基本だよ。さあ、ここからは第5章、お待たせの実践編だ。第13パート、具体的な切り方の話をしよう。みさきちゃん、ラバーを切るとき、いつもどうしてる？ハサミでジョキジョキ、それともカッターで一気に？私はハサミ派です。カッターは失敗して、ラケットのサイドを削っちゃいそうで怖くて。でも、ハサミだと断面がちょっとギザギザになっちゃうのが悩みなんです。トップ選手のラケットって、横から見ても定規で引いたみたいにマッスルで綺麗ですよね。あれ、何か魔法を使ってるんですか？魔法じゃない。それはハイブリッドカットという最新のプロ技法だよ。沢級メディアの完全マニュアルでも激推しされている方法だ。ポイントは 18mm の黒刃のカッターと刃渡りの長い立ちハサミを併用することなんだ。カッターとハサミの両方を使うからハイブリッドなんですね。どういう手順なんですか？まず、スポンジ層だけをカッターで切る。18mm の鋭い黒刃を使ってラケットを裏返し、刃を30度くらいの角度に寝かせて慎重に進めるんだ。この時、一番上のゴム、トップシートは絶対に切らずに残しておく。スポンジはカッターで垂直に美しく切れるからね。ゴムを残すの？そんなの器用なこと私にできるかな？刃を寝かせれば意外と簡単だよ。すると最後に残ったゴムのトップシートだけをハサミで一気に切り落とす。カッターで無理にゴムのシートまで一気に切ろうとすると、ゴムが伸びて断面が歪んだり、滑って断面が汚くなったりしやすいんだ。でもこの方法なら、スポンジは垂直に、ゴムは滑らかに切れる。レポートでは、この美しい断面がラバーからの剥がれを物理的に防ぎ、さらには端に当たった時の打球感のムラを解消する効果もあると指摘しているよ。美しい用具は、美しいプレーを支えるんだ。第14パート、貼り付け作業で差が出るもう一つのコツ教えてください。私、いつも接着剤を塗るときにラバーが丸まっちゃって、端っこを塗るときに指が汚れちゃったり、厚みがバラバラになっちゃったりするんです。ケンジさん、何か裏技あります？それなら接着剤を塗る前にラバーの表面シート側に粘着保護シートをあらかじめ貼っておく手法だね。これバターフライグローバル FAQ の真相ページにも記載されているような玄人好みのテクニックなんだ。保護シートって最後に貼るものじゃないんですか？作業の前に貼っちゃうの？そう、作業中に貼るのがプロの裏技なんだ。理由は2つ。1つは接着剤を塗るときにラバーを指でしっかり押さえてもシートに指紋がついたり傷ついたりしないようにするため。もう1つは接着剤が乾燥するときにラバーが強烈に反り返るのをシートの重みと合成で抑え込むためだ。なるほど。シートが重しになってくれるんですね。これなら反り返らずに安定して塗れそう。その通り。すると塗るときは一方向塗布が鉄則だ。中心から外側へ迷わず一気に広げる。何度も往復させてきれいに整えたくなっちゃうけど、それがダマの原因になる。バターフライグローバル FAQ でも警告されているけど、乾き始めた接着剤を何度も触るとせっかくの滑らかな膜が引きちぎられてしまうんだよ。迷わず一気に薄く。これを保護シートで重しをしながら行うことでミクロン単位で厚みが均一な最高の被膜ができるんだ。接着剤を塗る動作はもはやドライブを振り切るスイングと同じくらい重要だと思って取り組んでみて。第15パートはトップ選手の極限のこだわりについてだ。みさきちゃん、トップ選手がラケットが 1g 重いとか、バランスが少し先っぽいとかで真剣に悩んでいる話聞いたことあるよね。あれ、ただの神経質だと思ってない？ぶっちゃけ思ってました。たった 1g で何が変わるのって。でもケンジさんの話を聞いていると、何か物理的な秘密がありそうですね。ははは、大ありだよ。1g はトップの世界では巨大な差なんだ。ドイツのオフチャロフ選手やレジェンドのティモボル選手は、ラバーの個体差によるわずかな重量のばらつきを接着剤の塗布量でミリグラム単位で調整しているんだよ。ラバー接着剤の厚塗りに関する包括的研究報告によると、普通に塗ればラバー1枚で約 2g から 4g の増加だけど、厚塗りを駆使すれば 10g 以上のウェイトを自在に乗せることができる。接着剤が重りの役割もしてるんですね。そんなことまで、そう、物理的には完成モーメントを制御しているんだ。
ラケットの先端寄りに接着剤を厚めに塗れば、スイング時の遠心力が強まり、威力が飛躍的に高まる。逆に手元寄りに重さを集めれば切り替えが早くなる。さらに、貼り合わせるときにラバーをわずかに引っ張りながら乗せることで、シートのテンションを微調整する技法もレポートで言及されている。プロは自分のベストな弾みと重心を接着剤の量と貼り方一つで作り出しているんだ。用具への絶対的な信頼感があの極限のプレーを支えているんだね。第16パート、ケンジさん、ここまで聞くと厚塗り最高、メリットだらけじゃんって思いがちですけど、さすがにデメリットもありますよね。欲張りすぎて失敗したくないです。その通り。レポートではメリットと同様にデメリットも冷徹に分析している。メリットはこれまで話した通り、エネルギー伝達の最適化、打球感のカスタマイズ、スピン量の向上、するとメンテナンス性の向上、剥がしやすさだね。スポンジを傷めずペロンと剥がせるのは厚塗り派の特権だよ。それは嬉しい。じゃあデメリットは？最大の敵は総重量の増加による振り遅れ、すると弾性の減衰リスクだ。乾燥が不完全だったり、接着剤の品質が悪いと、接着層が単なる振動吸収剤になってしまい、球が全く飛ばなくなる。これを選手は死んだラケットと呼ぶ。厚く塗れば塗るほど乾燥管理の難易度は跳ね上がるんだ。死んだラケット、そんなの絶対嫌です。だからこそ第4パートで言った冷風での一層ごとの完全乾燥が多層塗布においては絶対の鉄則なんだよ。焦りは禁物。さらにあまりに厚すぎると次に話す競技規則の壁にぶち当たることになる。ここからは2026年最新の最重要ポイント、ルールの話をしようか。第17パート、競技規則だ。みさきちゃん、ラバーの厚さ制限について正確な数字を知ってる？これを知らないと、せっかくこだわって作ったラケットが試合会場で使用禁止を言い渡されることになるよ。確か全部合わせて4ミリ以内ですよね。昔から変わってないルール。でも接着剤なんて薄いし大丈夫じゃないんですか？それが現代の落とし穴なんだ。ITTF スタチューツ 2025-2026 ITTF 規約のルール 2.4.3 ではトップシート、スポンジ、すると接着層の合計が 4.0 ミリを超えてはならないと厳格に定められている。最近の特厚ラバーはそれだけで 1.9 ミリから 2.1 ミリくらいある。両面に特厚を貼ってそれぞれ3層4層と厚塗りをしたら、実は簡単に 4.0 ミリの壁を越えてしまうんだよ。接着剤だけでそんなに厚なくなるの？ 0.1 ミリや 0.2 ミリなんて厚塗りならすぐだよ。審判は ITTF テクニカルリーフレット T4 に基づき、デジタル厚み計を 2.5 ニュートンの一定圧力で押し当てて測定する。これで誤差を含めても 4.05 ミリを超えたらアウトだ。さらに厳しいのは、ブレード表面のラッカーや塗装すらその厚みにカウントされるということ。厚塗り派の選手にとって、この 4.0 ミリという絶対境界の中でいかに性能を稼ぐかは、精密な計算が必要なエンジニアリングなんだよ。自分が何ミリのラバーを使っているか常に把握しておく必要があるね。さらに、2025年から本格運用が始まった T9 ポストマッチコントロール事後検査が世界中のトップ選手を震撼させているんだ。第18パート、これが最新のルールだ。試合が終わった後に検査するんですか？勝った後にダメでしたって言われるの？そんなのショックすぎる。そうなんだ。ITTF アンベイルズエンハンストラケットコントロールプロセスによると、主要な大会では試合後にラケットが回収され、必要に応じてラバーを剥がして内部まで検査されるようになったんだ。目的は接着層をブースターとして悪用し、試合直前に不当に弾性を高めていないか知らせるためだね。接着剤の中に未承認の化学物質が含まれていないか、層の厚さが不自然でないかを専門のラボで精密に分析される。隠れてズルをしても後でバレる仕組みなんですね。厳しいけど公平でいいかもしれません。その通り。だからこそ、現代の選手には剥がした時にスポンジを絶対に傷めせ、かつクリーンな状態で再提出できるような最高品質の接着剤と完璧な塗布技術が求められているんだ。テクニカルリーフレット T9 に準拠した管理が必要なんだよ。ルールを遵守しつつ極限を攻める。これが2026年スタイルの知性ある競技者、インテリジェントアスリートの姿なんだよ。道具の管理も含めて実力のうちなんだね。第19パート、いよいよ具体的なお買い物ガイドですね。
ケンジさん、レポートの膨大なデータから今のトレンドをズバリ教えてください。失敗したくないです。了解。レポートの最新分析データに基づいて4つのタイプに整理しよう。1、合成パワー重視。日卓のファインジップや DHS ナンバー15。中国ラバーのようにガチッと固めて合成連結で重い球を打ちたいならこれだ。剥がしやすさも世界最高峰だね。2、反発弾性と追従性重視。バタフライのフリーチャックプロ2。スプリングスポンジ X の性能を 1% も殺したくないならこれ以外に選択肢はない。被膜のしなやかさが次元違いだよ。3、大気候スポンジへの風刺性重視。ドニックのブルーコンタクト。高粘土で吸い込みを最小限に抑え、1回で確実な膜を作ってくれる安心感がある。欧州系ラバーの接着剤泥棒への特効薬だ。4、カスタマイズと弾性の増幅重視。レボリューションナンバー3。膜の弾性そのものを弾むパーツとして設計。厚塗りを極めたいマニアや自分の好みの厚さを探したい人に最適だね。自分のラバーがどのタイプなのか、そして自分が何を求めているのか、それを接着剤の特性に当てはめるんですね。その通り。2026年の用具選びはもはやラバー選びと接着剤選びが完全にセットなんだ。バラバラに考えてはいけないよ。さあ、みさきちゃん、ついに感想だ。第20パート。結論だよ。本当に長かったですけど、一瞬でした。接着剤を見る目が180度変わりました。これもただのノリなんて口が裂けても言えませんね。最高の褒め言葉だね。このレポートが示したのは、接着剤が能動的なエンジニアリングパーツであるという事実だ。2026年以降、卓球の技術向上はもはやスイングの練習だけじゃない。道具の接合部という目に見えない 0.1 ミリの宇宙をどう制御するか。それが勝利をつかむためのインテリジェントな戦略になるんだよ。私も今日学んだハイブリッドカットやマクダンパーの理論を活かして自分のラケットを最高のパートナーに育ててみます。まずは丁寧に冷風で乾かすところからですね。その勢いだ。道具を愛し、その裏側にある物理理論を深く理解する者は必ず強くなる。沢級メディアや各メーカーの最新リリースを常にチェックして自分だけの黄金の接着、ゴールデンボンドを完成させてね。はい。ケンジさん、今日は本当に目から鱗な解説をありがとうございました。最高の状態でラバーを張って次の試合絶対に勝ちます。期待してるよ。最高の接着が最高の勝利を連れてくる。頑張って。全20パート最後までお聞きいただき本当にありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。